さあ、冬の車中泊の必需品といえばこのマルチシェード、ウィンドウシェードですね。これね、僕のハイエースは全部で8面全部の窓のタイプを使ってます。でね、ここも一つこだわりたいのですが、僕はですね、このアイズっていうメーカーのハイエースの窓用に全て設計されているマルチシェードっていうのを使ってます。で、これがなんだかすんごく調子のいい断熱反射素材みたいなのを使ってキルティング加工されていて、ちゃんと内蓋が入っているというね、非常にこう丁寧に作られているタイプのものです。正直言って高い。これ8面で3万確か2000円とか3000円とかそのぐらいするんですよ。シェードに3万出せねえよって思うじゃないですか。そこ絶対ケチっちゃダメです。もう冬の車中泊はこのマルチシェードっていうこのウィンドウシェードが命です、要です。ちゃんと断熱してくれると車の中ってものすごい暖かいです。なので冬の車中泊される方はね、このシェードは絶対に糸目をつけずにいいものを買ったらいいと思います。僕のおすすめはアイズというメーカーのマルチシェードですね。で、これめちゃくちゃ簡単で吸盤で飛べるだけなのと、それから窓のサイズがぴったりとその窓の形にカットされて、サイズがぴったり合うように設計されているので、こうやって吸盤ピッピピーのピー、これだけでバッチリ完了。普段パッパッパッパって貼れるだけなので、すぐにセットアップできます。これをしているだけで例えばまあ暖房とかで温まった車内の空気温度っていうのも保温してくれる効果があるんです。なので中で暖房オフにしてても車内結構快適な時間がキープできます。これにうちの場合家族4人、人間が4人もいると、まあ、その体温だけでも車内の気温っていうか温度っていうのは結構あったかいので、プラスこのシェード、それからまあハイエースの場合はね、この内装の断熱っていうのをやっておくと、さらになお much better、 夏でも冬でもかなり快適に車中泊ができるようになっております。これ冬はね、何度も何度も繰り返しますが、マルチシェードには糸目をつけずいいものを買ってください。おすすめです。ダウンの寝袋を絶対におすすめする理由の一つ、もちろんあったかいっていうのは一番のおすすめ、やはり収納時ですね。意外に知られてないんですけど、ダウンの寝袋っていうのは畳まなくていいです。基本的にはこういった専用のバッグに足元ね、足元の方からこうやってくしゃくしゃでいいんです。くしゃくしゃでいいので詰め込む。河川系のやつは折りたたんでしまう必要があるんですけど、ダウンのジャケットっていうのはね、こうやってもうギュギュギュって詰めるだけでいいんですね。はい、完了。わずか数十秒で片付けが終わりです。それからこういう専用のケースにするとさらにコンパクトにできます。こうやってストラップを非常に簡単に圧縮してコンパクトにもできる。ダウンの寝袋、おすすめです。Thank you.